一瞬で再生しやがった。なった。くだらん修行なんかじゃ手に入らねえち。読める結末なんかは興味ない。こそ負けてもすぐ立ち上がれ。何度挑んだってにただ正直に歩んでいけばいい。目に見えなくてもあいたみたい。大勢読める結末なんかは絆大切にしたい。守りたい理由は種火だって誰かを保てるようにバン応対が聞いた。ボルトのやつさっき田中にのみ存在するもの、それをなぜこいだけじゃなく血まで取ってやがったな。僕の体で抗体を作った。前も同じ方法で分かってたのか。いや確信してたわけじゃなはずがない。そう思っただけだ。しやがれ。もうよーく分かったよガキ。なあ待ってろよ7代目。甘いな。てめえらのチームワークを乱す手段な。今度は手裏剣だと。爆発した。あいつ予想外な攻撃を受けたにもかかわらず、まずはおかげのカーキ。とことん嫌な。お前一人で突っ走りやがってマジで死んじまうぞ。心配すんな。この手弱くなったんじゃねえのか。そのから帰ったらまた一からしごき直さねえとな。るか7代目は絶対守る。俺が守るに決まってんだろ。あんたたちには任せられない。おかげに何ができる。皆を救えるのは俺だよ。乾きやがって。俺は絶対許さねえからな。まあそう寂しがるな。てめえも一緒に連れてってやる。くそみんな。見つけ。引火物質に気をつけないとカトンやライトンは危ない。そうさ、今頃気づいたのか。それどうすりゃいいんだよこれ。このままじゃエンデバーさん、ヒロトラってボルト、イツキ、俺た闇雲に戦っても僕たちに勝ち目は。何かあん。そろそろ行かせてもらうよ。奴の再生能力を封じる方法。奴はそれを狙ってる。あのバケモンじみた再生のからの連中は全員アマドって男の手によって改造されてる。奴の技術力にも限界がある。ポイントはそこだ。ってのは強力であればあるほど大型化するデメリットがある。つまりそのコアを破壊すれば再生されずに奴を倒不可能だ。それがアマドの技術力の限界。必ず早く見つけなきゃ。前衛ランダッシュ。あいつは捨てるはず。そんなもの本当にあるの。諦めの悪い奴らだ。ウトやミツキに助けられてばかりで私情け。休まず攻め続けろ。筋肉の表面が波打ったような何かが動く。筋肉のわずかな動き。やっぱり何かが体に。はい。どうしたお前ら。
元気がのによるとボルトのカーマはまだ大したことねえ。どうする。カワキたちにそれを伝えたところ、チャクラがほとんど。美月、カワキ、ここが正念場だ。気合い入れろよ。やろ。豪華球や砲含まれてアウト。かといって変なのは分かってる。あいつの動きを見切れなければ確実に。でもやるしかない。今度は私が守らなきゃ。小賢しい。なんだと。高速な突き技。あまりのスピードに当てることそのものがこれがなきゃ再生できないんだよね。この野郎。大丈夫。暴れてんぞ。コアを失って科学人具の力が暴走。とどめ刺さねえのかよ。俺たちも相当疲弊してる。そうだな。びくともしねえ。ぶっ壊すしかねえんじゃねえ。右手を出せ。俺たちはカーマの力で空間を使ってこいつの中の空間と俺たちの今いる空間とをつな浮かばねえ。それでダメならお手上げだ。やるしか。おい、意識がねえぞ。何？おい、父ちゃん。美月！バケモンが。大丈夫か？たかが忍びの。当主一瞬で再生しやがった。なった。くだらん修行なんかじゃ手に入らねえち。読める結末なんかは興味ない。こそ負けてもすぐ立ち上がれ。何度挑んだってにただ正直に歩んでいけばいい。目に見えなくても開いたみたい。大勢読める結末なんかは絆大切にしたい。守りたい理由は種火だって誰かを保せるように。バン応対が効いた。ボルトのやつさっき田中にのみ存在するもの。それをなぜこいつだけじゃなく血まで取ってやがったな。僕の体で抗体を作った。前も同じ方法で分かってたのか？いや、確信してたわけじゃなぜがない。そう思っただけだよ。しやがれ。もうよーく分かったよガキ。なあ。待ってろよ7代目。甘いな。てめえらのチームワークを乱す手段な。今度は手裏剣だと。爆発した。あいつ予想外な攻撃を受けたにもかかわらず、まずはおかげの。カワキ！どこ
と嫌ね。お前一人で突っ走りやがってマジで死んじまうぞ。心配すんな。この手弱くなったんじゃねえのか。そのから帰ったらまた一からしごき直さねえとな。だから7代目は絶対守る。俺が守るに決まってんだろ。あんたたちには任せられない。おかげに何ができる。皆を救えるのは俺だよ。乾きやがって。俺は絶対許さねえからな。まあそう寂しがるな。てめえも一緒に連れてってやる。クソみんな。引火物質に気をつけないと。カトンやライトンは危ない。そうさ、今頃気づいたのか。それどうすりゃいいんだよこれ。このままじゃエンデバーさん、ヒロトラってボルト、リツキ、俺た闇雲に戦っても僕たちに勝ち目は。何かあん。そろそろ行かせてもらうよ。奴の再生能力を封じる方法。奴はそれを狙ってる。あのバケモンじみた再生のカラの連中は全員アマドって男の手によって改造されてる。奴の技術力にも限界がある。ポイントはそこだ。ってのは強力であればあるほど大型化するデメリットがある。つまりそのコアを破壊すれば再生されずに奴を不可能だ。それがアマドの技術力の限界。必ず早く見つけなきゃ。前衛ランダッシュ。あいつは捨てるはず。そんなもの本当にあるの？諦めの悪い奴らだ。ウトやミツキに助けられてばかりで私情け。休まず攻め続けろ。筋肉の表面が波打ったような何かが動く。筋肉のわずかな動き。やっぱり何かが体内。どうしたお前ら。元気がのによるとボルトのカーマはまだ大したことねえ。どうする。カワキたちにそれを伝えたところ。変なのは分かってる。あいつの動きを見切れなければ確実に。でもやるしかない。今度は私が守らなきゃ。小賢しい。なんだと。高速な突き技。あまりのスピードに当てることそのものがこれがなきゃ再生できないんだよね。この野郎。大丈夫。暴れてんぞ。
コアを失って科学忍具の力が暴走。とどめ刺さねえのかよ。俺たちも相当疲弊してる。そうだね。びくともしねえ。ぶっ壊すしかねえんじゃねえ。右手を出せ。俺たちはカーマの力で空間を使ってこいつの中の空間と俺たちの今いる空間とをつな浮かばねえ。それでダメならお手上げだ。やるしか。おい、意識がねえぞ。何？おい、父ちゃん。いつき。バケモンが。大丈夫か。たかが忍びの当主も一瞬で再生しやがった。なった。くだらん修行なんかじゃ手に入らねえち。読める結末なんかは興味ない。こそ負けてもすぐ立ち上がれ。何度挑んだってにただ正直に歩んでいけばいい。目に見えなくても開いたみたい。読める結末なんかは絆大切にしたい。守りたい理由は種火だって誰かを保てるようにそう。バン応対が効いた。ボルトのやつさっき田中にのみ存在するもの、それをなぜこいつだけじゃなく血まで取ってやがったな。僕の体で抗体を作った。前も同じ方法で分かってたのか？いや、確信してたわけじゃなはずがない。そう思っただけだ。しやがれ。もうよーく分かったよガキ。なあ、待ってろよ7代目。甘いな。てめえらのチームワークを乱す手段な。今度は手裏剣だと。爆発した。あいつ予想外な攻撃を受けたにもかかわらず、まずはおかげのカワキ。とことん嫌ね。お前一人で突っ走りやがってマジで死んじまうぞ。心配すんな。この手弱くなったんじゃねえのか。そのから帰ったらまた一からしごき直さねえとな。これか。7代目は絶対守る。俺が守るに決まってるだろ。あんたたちには任せられない。おかげに何ができる。皆を救えるのは俺だよ、カワキ。やがって。俺は絶対許さねえからな。まあそう寂しがるな。てめえも一緒に連れてってやる。クソみんな。引火物質に気をつけないと。カトンやライトンは危ない。そうさ、今頃気づいたのか。それどうすりゃいいんだよこれ。このままじゃ。エンデバーさん、ヒロトラップ。ボルト、イツキ、俺た闇雲に戦っても僕たちに勝ち目は。何かあん。そろそろ行かせてもらうよ。奴の再生能力を封じる方法。奴はそれを狙ってる。
あのバケモンじみた再生のカラの連中は全員アマドって男の手によって改造されてる。奴の技術力にも限界がある。ポイントはそこだ。ってのは強力であればあるほど大型化するデメリットがある。つまりそのコアを破壊すれば再生されずに奴を倒不可能だ。それがアマドの技術力の限界。必ず早く見つけなきゃ。エーランダッシュ。あいつは捨てるはず。そんなもの本当にあるの？諦めの悪い奴らだ。とや美月に助けられてばかりで私情け。休まず攻め続けろ。筋肉の表面が波打ったような何かが動く。筋肉のわずかな動き。やっぱり何かが体にどうしたお前ら。元気がのによるとボルトのカーマはまだ大したことねえ。どうする。カワキたちにそれを伝えたところチャクラがほとんど。美月、カワキ、ここが正念場だ。気合い入れろよ。やろ